よし、じゃあ今日はこのぷよぷよ、まあ、ぷよぷよ2を DDR コントローラーを使ってちょっと全クリしてみたいと思います。で、まあ、全クリ、あのぷよぷよ2やったことない人もまあちょっと多分ぷよぷよのルールさえ分かってれば楽しめると思うんで、まあちょっとそこら辺も説明しながらねやっていければなと思います。いや懐かしいもうこれもう始めよう始めよう。でとりあえずスタートで、で、まあ全クリってなんだよみたいな思うかもしんないんだけど、まあ一人でぷよぷよモードの優しいぷよぷよじゃなくって普通のぷよぷよで遊んでいくんだけど、まあ、こういう風、あ待ってまだ出ないね、こういう風にタワー状になってて、でそれぞれの階に敵がこういるのね。でそれを倒していくと得点が貯まるんだけど、今ネクスト3万って書いてあるじゃん。あのネクスト3万の3万点を貯めたら次の階に行けるっていう、で頂上まで上がるとラスボスが待っているっていうゲームで、それを全クリ目指します。わ、漫才ムービーすげえ懐かしいけど、まあなんか一つぐらい見るかあ、まあいいや、もうやろうやろうやろうなんか そっちにすげえ時間取っていかれそうな気がするから、まあ普通にやろう。で、まあ、操作としてはまあこれで左右動かして、で、まあ、B で左回転、A で右回転って感じなのね。まあ、割とシンプルだよね。で、まあ、基本的に、まあ、普通のぷよぷよルールと同じなんだけど、まあ、大体コンピューター相手とかだと、5連鎖ぐらいすれば、倒せるんじゃないかなと、思ってます。まあ、ちょっと、その辺、あんまり CPU 戦やったことないから、ちょっと、まあ、探り探りだよね。ちょっと様子見を見ながら、様子見を見ながらって、ね、様子を見ながらやってみようかなと思います。まずじゃあ、手始めに5連鎖組んでみるか。あ、なんか意外といけんじゃねこれ。なんか、特に問題なく。で、そう、得点が高ければ高いほど次の回に行きやすいのね。さっきちょっと説明したと思うんだけど、得点を稼がないと、次のエリアに行けないから、まあ、なるべく得点が稼げる形にした方が本来はいいと思うんだけど、まあ、とりあえず5連鎖打ってみよう。あれこれ今回、あっさりいけんのかただね、これね、今すごい簡単そうに見えるじゃん。まあ、普通に5連鎖打ったんだけど、今これ、ぷよぷよの色の種類が4色なのよ。4色なんだけど、ある程度進んでいくと、5色になったり、まあ、スピードが、落ちるスピードが上がったりするはずだから、まあ、これはチュートリアルだね、本当に。まあ、ステージ1は大丈夫でしょう。んで、5連鎖では次のステージいけ、あ、全然いけない。残り2万1000稼がなきゃいけない。全然じゃん。え、マジか。じゃあちょっと得点稼ぐわ、マジか。え、そんな必要なんだっけ、得点。あ、ずいぶん気持ち良さそうね。こういうのもね、見たいんだよな。見たいけど、まあ今日は足でぷよぷよする日。え、じゃあちょっと得点稼ぐか。え、じゃあ得点稼ぎにちょっと集中するわ。まあ、どうやったら得点稼げるのって話になると思うんだけど、まあ、引き続き、まあ連鎖は組んでいくんだけど、うわ、相手が攻めてくるわ。まあ、そういうゲームだけども。やめろやめろやめろ。ちょ、待って。こっちもじゃあ、1連鎖で返していく。まあ、そういう戦いになるな、ちょっと。で、これ、どうやったら得点稼げるかって話をしたいんだけど、うわ、これ、テンパるな。すげえテンパる。まあ、さっきと変わらずに、一旦、3連鎖嘘だろ。ちょっと待て。話違う。あっ、おっ、危ねえ。とりあえず返そう、返さなきゃダメ。それ返さなきゃダメ。危な。死ぬとこだったわ。とりあえず4連鎖で、まあ、ほぼ、同じくらいの威力ね。これ、え、こんなむずいのこれ。ステージ1にして、まあ、ステージ2なんだけど、ただ、まだ1回だから、タワーで言うとね。タワーで言うとまだ1回だから、まさかこんなさ、連鎖の打ち合いになると思わなかったわ。すげえ降ってくんじゃん。やめてよ。え、どうするちょっと方針変えるか。まあ、死なないことは絶対大事だから。で、もしも得点稼げずに、そのタワーにいる敵が全員いなくなったらどうなんのっていう話なんだけど、その時はまたちょっと、なんかゲームオーバーになったりすることもある。から、ちょっと得点はなるべく稼いでいこう。ちょっとあれ緑発火しちゃうかも。よし、ここで緑発火してしまって、まあ、3連鎖トリプルで、まあ、結構食らうんじゃない？ただ得点はあんまり稼げない。得点どうやったら稼げるかの話、あんまできなかったな。ただ相手まだ、やられてないから、ここら辺で、なんか連鎖組むか。
でもちょっと若干雑に相手が死ぬ前に、ああ死んじゃったそう、相手が先に死んじゃうとね、それはそれで得点稼げないんだよな。で、得点どんぐらい今ので。やべ、あと1万2000点ちょっと待って、大変すぎないこれあと1万2000点稼がなきゃいけない。あ、これ結構体力的に来るな。まあでも、これでいけたでしょう。あ、ステージポイントが1万5000。お、ってことは次、やっと次いけたわ。やっと、やっと一歩進んだな。で、スポンってなって、次の回で。あの、これね、2階から多分超強いんだよな。大丈夫かな？誰が一番弱いっけ？なんかこの、これ誰だっけ？セリリだっけ？セリリ、めっちゃ強かったような気がするんだけど、大丈夫かな？ステージ4。まあ、2階だね。2階。まあ、こっからちょっとまた難しくなるでしょう。まあ、色はまだ、あ、ちょっと落ちてくるスピードも早いな。まあ、なるべく、変わらずに連鎖は組んでいくんだけど、まあ、若干ごまかしつつになるかな。多分5連鎖打つ余裕はないかもしんないから、ちょっと、連鎖組みやすい形をちょっといろいろ模索しながら、今ね、この、左の紫を高めに組んでるでしょ。これ、あの、お邪魔ぷよいっぱい降ってきてもちょっと大丈夫なように一応してみてる。3連鎖か！きっつ！ 3 連鎖きついでしょ。あ、でも、ほら、あそこの紫を高くしたことで、そこ踏んなー！ちょっと待って、そこ踏んなって、おいおいおい。そこにさ、紫置いて発火のつもりだったのにさ、そりゃねえよ。ちょっと1連鎖で対抗するか。え、めっちゃ降ってくんじゃん。おい、やめてやめて。え、ちょっとあいつ全消しとかふざけんな。おい、待って、全消しふざけんな。え、ちょっときつ、ちょっとこれ、あー無理か、くそー、待って、強すぎない？え、強は、いや、強い、ちょっと、名前決めるのに体力使いたくないわ、ちょっとコンティニュー、あ、でもコンティニューできるから、え、ちょっとセリリリベンジしようぜ、ちょっと目押しセリリえげつな、全消しって、いじめに来たのねじゃねえんだよ。こっちがいじめられてんだよ。ふざけんな。あ、でも、これコンティニューあるから、割と、なんとかなるな、多分。って思ってると、痛い目見るんだよな。まぁ、ちょっと、なるべく操作は慣れていきたいから、なるべくこう、軽やかな操作を意識していきたい。あと、やっぱさっきお邪魔降ってきた時に結構きつかったじゃん。だから、なるべくお邪魔が降ってきてもいいような形に整えておいた方がいい。で、これは、あ、ミスタン、普通、シンプルにミスタン、赤来い、赤、え、これ、やばくないか、まあ、発火するか、発火します。これは、4連鎖ダブル、4連鎖目が、黄色と、水色だから、まあ、これで倒せるでしょう。倒せはするけど、得点なんだよな、なんか、倒すことが目的じゃなくなってきてんのかな、きついんだよな。これで、得点は、ステージポイント1万3000。レストポイントが、残りが1万3800。なるほど。なるほど。これ、なんか、次、誰にする？じゃあ、ノホホとかいいじゃん。ノホホ僕好きよ。あの、カエル済みで有名な。結構さ、こう、最近の、ぷよぷよシリーズにもいるキャラは結構いるはずなんだよね。セリにも、最近のぷよぷよ e スポーツにはいるんじゃないかな、確か。早い、ちょっと待って、待て、おい、ノホホ、ちょっと待って、速くないか、それ、ズームスピード、速くないか、さすがに。え、えげつな、ちょっと、え、大丈夫かな、それで変な連鎖来るんでしょ、ちょっとやめてやめて。ちょっと待って、これで、ま、ここら辺で、一旦、3連鎖、もう作れた。3連鎖作れたから、これ5連鎖、あ、組めるな、多分。5連鎖組めるから、あ、これで1つ左で、これもう5連鎖完成。あとは、5連鎖をいかにでかくするかっていうゲームになるんだけど、その2連鎖怖いな。まあ大丈夫か。あの左が相手で大丈夫でしょう。まああの左のところに、これで、よし、突っ込んでって。よしよし。2、3、4、あ、6連鎖目うまい、これ。6連鎖目がかなりうまい。これだいぶ稼げたんじゃない得点。あ、もう、打て。こっちが打とう。あー。まあ、これいけんじゃないかな、次。やべ、体力結構削られんな。よし、超えた。まあ、ステージ2までは、てか、下から2番目までは、大丈夫だね。もう、息上がりながら何言ってんだって感じだけど。まあ、とりあえず突破。あ、でも、頂上若干見えてきてる。誰で行く？答えは
じゃあナスグレイブで。ナスグレイブ、このキャラぷよぷよ初代からいるんだよな、ナスグレイブ。いや、ちょっと待って、水の漫才中に水飲むわ。ちょっとよし、あ、漫才してる。なんかイチゴみたい。あ、飛んでた飛んでた。どういう動力で飛んでってんだよ今の。どういうこと。あ、ここら辺からね、またね、曲とかも、そう、あ、まあ、うわ、ちょっと話が違う。ちょっと待って、はい、早すぎるこれ。待て、こっから死なないことを目標にするわ。ちょっとやばい、ちょっと紫来ねえ。あとこれ5色になってない、気のせい。色が何色ある、これ。待て、それを見る余裕すらないけど、5色になってる気がするな。で、これで紫ハッカで、待て、あそこ紫絶対踏んない。紫のとこ振ったー。ちょっと、やべ、危ない。ちょっとこれ、まずいな。5色になると何がむずいかっていうと、あの、欲しい色がなかなか来なかったりするんだよね。これで3連鎖発火するか。とりあえず3連鎖発火して、こっからちょっと死なないようにしたいな、シンプルに。おっと、危ねえ、危ねえ。で、よし。で、これで、2連鎖が、これ2連鎖が、急に連鎖組めない人になっちゃった。急に連鎖組めない人になっちゃったけど、これでこうやって、で、こうか、よし。で、2連鎖ダブル、打って、で、どうする？シンプルにどうする？あとは死ななきゃいいか、ちょっと。体力も温存しときたい気もするから、あとは死ななきゃいいか、なんか、アンラスグレイブ勝手に死にそうな気がする。これ2連鎖作れんな。2連鎖作れるから、これね、後々回転する余裕もなくなってくるわ、多分。よし。とりあえず2連鎖分稼いでから死んだ。得点が、8100。いや、足りねえ。あと1万9000。ちょっと多すぎない？まあ、なんか死ぬことはそんなにない。今んとこないけど、これね、まだ、この次の回とかから、すげえ早くなるんだよね。大丈夫かな？サソリマン。いいね、サソリマン。これもぷよぷよ初代からいるキャラだね。よう、ここまで来られましたな。そう、関西弁なんだよね。君は確か、そう、正体を聞く前に始めてしまう。どうしよっか。なんか、あの、ぷよぷよって、あの、左から3番目に積み上がったら、負けなんですよ。だから、なるべく、死なないようにするために、こう、右に集めていくっていう戦法をちょっと取ってみようかな。で、これ、2連鎖を組んで、今僕2連鎖組んだから、これ、あえて発火しない。あえて消さずに、で、ここで、なんか連鎖繋がりそうだから、これ、あ、で、そこダメ、そこダメ。崩れちゃうから、これで黄色から発火すれば、それなりにでかいのでは？ 2、3連鎖ダブル。よし。3連鎖ダブル打って、よしよし、出した。結構スピード勝負になるね。落下が早いからかなりスピード勝負になるな。得点稼げねえ。大丈夫かな？でも1万4000。あ、これさ、早めに倒せば倒すほど、ボーナスポイントもらえるね。今知ったわ。そういうのは事前に知っとけっていう話だけど。でもこれで4000は多分稼げるから、ハーピーで、ぴゃっと倒してしまおう。ハーピーって、あ、歌ってる。ねえ、ここ通るよ。絶対聞いてない。よし、行こう。ハーピーってこう左右に積んでいく印象なんだけど、どうなんだろう。なんか、あ、やっぱそうだよね。なんか、ぴよぴよ初代の印象だと、そうだったんだけど。これ、やば、ちょっと待って。単、シンプルに操作ミスする。これ、おぉ、やばい。ちょ、で、これ、一個右。ほとんど右に固める感じになっちゃうな。んで、これで、こういう感じで組んで、これで、いいね。超うまい。クソうまいもの。で、これで、穴から発火すれば、結構でかいぞ。待て。よし、いいね。で、これで緑から発火すれば、OK。これは結構でかい連鎖。緑来ねえ。ほら、これ5色になることで緑が全然来ないみたいなことが起きる。おい、緑。来た。おっせえ、緑遅いぞ。よし。待たせたなと言わんばかりの緑。3連、あ、そんなでかくねえわ。連鎖ミスってたわ。悲しい。ただこれ発火してしまいたいな。得点を少しでも多く稼ぎて。お、よし。これで、1、2、3連鎖。少しでも多く得点稼いで。あ、なんかなんとかなりそうじゃね？3回か4回か忘れたけど。よし。なんとかなったな。まあ、この次の回あたりからやばい気がすんだよな。よし。結構稼いだね。クリアして、こう、なるべく稼げば稼ぐほど、次の回での
必要なポイントが余裕が出てくるんだよね。出た、4人衆。四天王か、四天王。で、残り2万4000を稼げば、クリア。あ、しまった、ムービー飛ばしてた。そう、ウィッチか。まあ今、意図的にウィッチを選んだんだけど、なんかウィッチと戦いてえなと思って。うわ、ちょっと早すぎる。何、こういう操作が必要になってくるな。この、なんか、足マリオっぽい動きを使っていこう。んで、ここは、こう組んで、で、これ、待って、騙されるな、騙されるな、誰にだ、誰に、僕は誰に騙されてんだ。で、これは、一個右列に置いて、で、ここでぴよぴよ降ってきたら、お邪魔ぴよ降ってきたら結構、きついから、あそこの、僕は何を喋ってんだ、そこを発火してしまって、ちょっと余裕ができるはずだから、よし、これで、あ、うまく操作できねえ。なんだこれは、ちょっと、思った以上に難しい。ちょっと、連鎖を2箇所で作ろう。連鎖を2箇所で作ることで、ちょっと余裕が出てくる。んで、これは、うわ、しまった、そこ置きたくなかった。やべ、そこ置きたくなかったの、オンパレードじゃん。これ2連鎖か。いや、ちょっと連鎖組む余裕がないな。んで、これで、赤ハッカでなんかいい感じになるんじゃない。で、これ、邪魔なぷよは、どかして、これで赤ハッカ。1、2、3、4、5連鎖かな。あ、6連鎖目繋がってるか、これ。よしよし。なんか知らんけど、6連鎖目繋がってた。よっしゃ。よし。これ倒せるね。よっしゃ。よし。あ、今めっちゃ稼げてか、かなり余裕あるくないか。なんか、もっとすげえ苦戦するかと思ってたけど、このままサクサクいけるかもしれない説。よし。じゃあもう次。四天王のうちの一人倒したから、誰行く？スケトウダラ行くか。でも残り必要なの7716点だから。あ、でもみんなしばらくこの踊り見といて、ちょっと水飲みます。よし。こうやってる。こう。夢のコラボ。誰が望んでんだよ、その、その足コラボ。誰も望んでないな。よし。まあ、さっきのスピード結構きつかったね、やっぱ。いや、きついな。階段積みやめた方がいいかもな、ちょっと。階段積みはしてる場合じゃない。でも逆に何するんだっていう。これね、青ハッカから、3連鎖を狙ってる。一回3連鎖打つか。あ、やべ。やべ、やらかした。ちょっと、あそこのね、右から2列目に置くのが超むずい。これで、2連鎖、3連鎖で、結構ね、3連鎖って急に打たれるときつかったりするんだよね。ただ、その後だよな。まあ、本当は可能なら得点をもうちょっと稼ぎたいんだけど、そんな余裕があんまりない。ちょっと待って。そこに置いちゃうな。よし。で、緑置いて、よっしゃ。あ、なんか意外と、わぁ、かわいそう。さっきまで、足コラボダンスしてたのに。あー、得点1万か。まあでも、割と余裕だったな。よし。このまま、三人衆かな、次、確か。三人衆に挑戦。あ、違うわ。三人衆いないのか。あ、じゃあ、ドラコ行こう、ドラコ。もう、あと2人か。で、その上が、あれ？どうなってんだっけ？でも記憶が。え、そっか、この後2人の後、さらに何人かいるのか。いや、もうさ、これさ、結構上まで登ってきたよね。ぴよぴよ、地獄大。よし、まあ、漫才はいいんだ。よし、このまま、ゲームオーバーならずに超えたいね。よし、あ、いる。さっきより遅くないか？気のせい？目が慣れてきてるだけ？で、もう、お気づきかもしんないけど、もうね、あんまりうまく操作できてないんだよね、これ。多分お気づきだと思うんだけど、回転をね、もうあんまり使ってる場合じゃないわ。ちょっと1連鎖して、で、なるべくでかい2連鎖を打っていこう。もうこうなったら。こう組んで、あ、いいね。もうこの場で3連鎖組むつもりで。これ、これ黄色倒して、待って、2連鎖やめて、2連鎖やめて。で、やばいやばい。よし。あそこの紫ハッカで3連鎖割るはずだから。よし、危ね危ね。あー、で、3連鎖。とりあえず3連鎖で返して。危な。いや、今結構危なかったな。ただ、まだ相手、死んでないよ。死んでないから、ここで、3連鎖を見越して、水色ハッカ3連鎖を、青ハッカ3連鎖を見越して、僕ね、この色なんか水色って言っちゃうんだよな。来るね、あそこ、よし。で、ここ青ハッカ3連鎖。うわ、降った。くそ、マジでしょうがない。
いやこれきついか、やべ、あ、熱い戦いに、よし、これ4連戦、4連戦、よしよし、1、2、さあ段差計算ミス段差計算、よしよし、とりあえず段差計算ミスがすげえもったいなかったけど、あ、でもこれで7000、うわ、これポイント足りない説あるな、うわ、次8600ポイント貯めなきゃいけないじゃん、あれ、たまんなかったらどうなんだっけ、やばくねシンプルにやばくね、大丈夫かな、え、ふんぬーとか言ってるけど、え、なんかこれ倒せなかったら、倒せなかったらっていうか得点超えなかったら、なんかおまけの一人みたいなの出た気がするんだけど、どうだったっけな、ちょっとあんまりそうなることがないから、普通に遊んでる時になった記憶がないから、ちょっと覚えてないんだよね、やべ、しまった、いや、その1連鎖怖いよ、そこに振るか、でここで一番右から2番目に青を置くこと、緑を置くことで、それっぽい連鎖ができるはず、わ、色っこね、待って色、あ、これやばい、あ、埋めちゃった、埋めちゃった、やばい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 、これでやばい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 、これ本当にやばいやつ、本当にやばいやつ、やばい、よし、まあ、1連鎖しよう、1回、やばい一連鎖んで、うわ、ターツ消しすぎ、待って、これ2連鎖、死ぬな死ぬな、最後まで諦めんな、絶対に諦めんな、で、これでえーと待って、これ、よしよし、オッケー、2連鎖で耐えて、で、ここで緑一回消してしまって、ほ、やばい、しまった、その一連鎖微妙すぎる、よし、これで緑、なんか何色でもいいから来て、何色でもいいから来てってのは絶対来てるんだよ、何色か来てんだって、え、これ大丈夫かな、勝てる、よし、消して、やべ、やー、そこ、やばい、やばすぎる、これ緑待ちをして、で、この緑消そう、もう耐えよう、死ななきゃ、よし、これで崩して大丈夫か、で、赤来てほしい、これ1連鎖しとくか、赤が来れば2連鎖ぐらいできるはず、まあ、しょうがない。ちょっと、これで、赤来て、来ない、待って、来るな、降った、やばい、ちょっとこれ、わかんない。2連鎖打って、もうさ、絶対諦めるんだ。これ打って、よし、勝った、危ねえ危なすぎる、なんだそのいい勝負、あ、得点足りねえ、どうなるこれ、やばい、1700点。どうなるこれ、うわ、増大魔王。これ負けたら確かおしまいだった気がする。そう、このね、得点足らずに出てきたキャラは、負けたらおしまいだったような気がする。え、ちょっと。もしくは得点足りなくてもおしまい。コンティニューできないゲームオーバーだったような気がする。どうだったかな？負けたくね。うわぁ、これ動画的に悪いやつじゃん。ドスンだって。死ななきゃいいんだよ、死ななきゃ。待って、マジで死なないこと意識するわ。緊張してきた。これ、ここでいいや。うわぁ、そこ振るか。あ、これでいいか。んで、紫来てほしいね。紫来たな。よし、これで、まあ、あとは、これで、青発火しちゃうかも。青発火しちゃいたいな。青全然来ねえ。一回こっち食べよう。青来て。え、全然来ねえじゃん、青。え、青は？おい、青。青、帰ってきて。帰ってきなさい、青。青、帰ってきなさい。待て、青。え、青は？え、ちょっと、え、このゲーム青なくなった？え、このゲームちょっと青なくなった？あ、来た、やっとだ、危な、次来なかったらもう死んでたけど、こっからどうやって連鎖組むんだよ、こっからどうやって連鎖組む、とりあえず2連鎖打って、危なすぎる、マジで危なかった、よし、これで、あ、だいぶ助かったな、危ねえ、ヒヤヒヤするわ、よし、これで、ほっ、耐えよう、あとは、で、ここで2連鎖打って、3連鎖目繋がってるから、これ3連鎖繋がってね。よし、これで、よっしゃ、よかったこれで次の回にはいけるはず。よし。まぁ、あ、ちょっと、さっきの、この試合で負けてたら、ゲームオーバーになってたのかどうかは、ちょっと後で調べるわ。動画に載せよう。よし、とりあえず最上階。こっからはもう、得点制じゃなくなるから、もう勝てば進める。シェゾウィグイ。かっこいいキャラだよね。かっこいいキャラなんだけど、なんかちょっと癖があるよね。ちょっと
水飲むわ。あと、シェゾウィグイ。発音すごいよな。シェゾウィグイ。あ、おぉ。お、かっこいい。めっちゃかっこいいじゃん。いや、負けんぞ、マジで。あと、どんぐらいの速さになるかだな。あ、え、そんな速くないな。マジか。その速さで許してもらえるのか。まあ、でも1連射打ってくるよね。で、やっぱ基本的に右に溜める形になっちゃうんだけど、まあでも、考えないと、勝つのは難しいから、ちょっと待って、むずすぎる。操作が異常に難しい。なにこれ。操作がマジで難しいんだけど。あ、ここ掘るか。今、ちょっと、右の方に連鎖組むつもりだったんだけど、ちょっと左にシフトするわ。ほっ。よし、これで2連鎖。黄色から崩して2連鎖なんだけど、黄色埋められちゃったね。黄色埋められちゃったから、どうする？ここでこう組んでって、あ、相手2連鎖か。その2連鎖強いな、ちょっと。これ黄色から発火できるような形にしておいてしまって、振るなよ。振るなよ、絶対に。絶対に振るなよ。振るよね。振るよね。そりゃ振るよね。あ、これ死ぬんじゃないか。あ、これシンプルに。あ、そこ振んな。絶対。一番振ってほしくないとこ。待って、これまだいける。うわぁ振ってほしくないとこ振んだよな。まあ、なんだその写真写り顔。やめろやめろ。もうシンプルに勝とう。ちょっとね、焦っちゃう。その、操作ミスをした時に、焦って何すりゃいいんだっけってなっちゃうから、そこは気をつけよう。ああ、ま、思ったように連鎖が組めないのがちょっともどかしいけど。ちょ、紫欲しいな。紫を、あ、どうする？ああ、ま、しょうがないか。で、どうするどうする、ちょっと頭が回ってない。で、ここに、あ、ま、全然、やばい。何も喋り、あ、これ、2連鎖、いや、2連鎖も打てない。やばい、ちょっと、喋れもしない上に。あ、でもこれ赤で発火で、2連鎖ダブルもない。とりあえず2連鎖。で、これも2連鎖で、あ、とりあえず2連鎖打った時いいんだよ。2連鎖打った時に。2連鎖打った時に勝てるっしょ。で、ここで組んで、で、どうする？まあ、これ打っていいか。これ1連鎖でちょっと緩和して、あ、いいね。これ、超いい形じゃん。んで、ほっ。よっしゃ、よっしゃ、決めた。3連鎖、2連鎖ダブルからの3連鎖で。あ、これ入ったな。これ決まったな。よし。あ、もう、これはもう、勝ち確でしょう。あ、粘るね。おっしゃー。よし。まあ、とりあえず勝てたな。まあ、でも、焦んなきゃ大丈夫、多分。スピード上がった時に、テンパるんだよな。あ、ルル来た。マジか、すげえ。足柔らかく、格闘家なんだよな、確か。ルルーって。ルルー。サタン様のことが好きなんだよね、確か。そういう話だった気がする。塔の秘密に気づいた。なんだっけ、塔の秘密って。てか、アルルなんで登ってんだっけそれすらもちょっと、あんまり知らないっていう。まぁ、ちょっと、進むか。よし。倒すぞ。うわぁ、かっけぇ。なんだそのフレーム。うわ、早っ。ほ、いや、早いな。もう、消したとこに、ほって出ちゃってんじゃん。ほって。これね、2連鎖ダブル組むわ、ちょっと。もうね、回転とかそういうことしてる場合じゃない。ほ、これで、でも、あいつ3連鎖か、マジか。3連鎖強いな。うわ、結構振る。ちょっと、方針変えよう。あ、その方針の変え方良くないな。あー、やばい。あ、これ、ちょっと待って、テンパってきてる。で、これ1連鎖。打っちゃってしょうがない。今のは妥協の1連鎖。で、これ紫崩したいね、ちょっと。紫崩したいけど、崩せんのかな？よし。これ、やべ、2連鎖打とう、2連鎖打とう。1回2連鎖打って。相手3連鎖マジで？それ良くないよ。マジか。それ強っ。これ、1回倒すか。んで、ちょっと赤から、わー、微妙か。赤から1連鎖したけど、いやー、ちょっと微妙だな。ね、これ次のツモとかを見てテストを決めていかないとダメだな。ほっ、いやー、しまったか。よし、これで、あ、うわー、立てちゃった。ちょっと待って、粘れ、ダメか。くそ、テンパるな。すげえ嬉しそうじゃん、ルル。あれだな、なんか思いがけない操作しちゃうな、やっぱ。よし、これどういうフレームなんだろう。あの月、満月と、なんか三日月と間にこう星があるみたいな感じの。ここで、赤の連結多めの形を作っといて、
ほっ、よし。で、この緑から連鎖を打てる形にしとこう。3連鎖これを持ってるね。3連鎖持ってるから、緑から打って3連鎖をする。ほっ、あー無理か。まあ、いいか。1、2、3連鎖。ただま、3連鎖じゃ死なないよね、多分。今冷静よ、冷静よ、めっちゃ。これ赤から消したいけど、黄色があるとね、もう1連鎖増やせんだけど、2連鎖打つのはちょっともったいないな。打つか。打とう。これで自分が死んじゃっても、しょうがないから、打ってしまって、ダメ、あ、そこ置きたくなかったな。待って、帰ってくる、帰ってくる、帰ってくる。これで、振んなよ。振るなー、やっぱ。ほっ、よし。で、これ、紫発火で、結構でかい。紫、水色、緑、黄色、あ、綺麗。あ、いい連鎖。すげえいい連鎖。よっしゃ。あ、意外とできるもんだな。よし。もうここまで来たらもう得点も気にしなくていいからね。気が楽だよね。もう次ラストじゃないか、下手したら。来た。サタン戦。もう倒そう。もう倒して綺麗に終わろう。やっぱ一発で倒したいね。ここまで来ると。ゲゲ、サタン。塔の最上階にいれば必ずお前が来ると思ってたと。なんで？いや、もう、同じ反応しちゃったと。なんとか、バカって言われてんじゃん。バカと煙はってやつじゃん。え、てか、うん。え、てか、アルルってなんで登ってんだっけ？マジでちょっと、あ、行くぞって言いながら逃げんのやめろよ。行くぞって言いながら交代した。ステージファイナル来た来た来た。あれ、ちょ、マジで一発、早っ、ちょっと待って、異常、ちょっと異常な速さ。早すぎない、早すぎない。待って、それまずいって。ただ、連鎖は一応組めてる。一応組めてるな。これで、2連鎖か。ま、これ、黄色発火、違う。うわぁ、そこ降るか。ほっ、やばい、やらかした。ちょっとやらかしてる、やらかしてる。待って、ダンスになってる、ダンスになってる。僕、ダンサーになってるわ、今。待って、一回、あ、今、まあ、しょうがない、しょうがない。で、これで、まあ、せっかくならいい連鎖打ちたかった。うわぁ、しょうがない。まあ、その2連鎖しょうがない。今、操作ミス仕掛けたところを2連鎖でカバーした感じだから、今のは許せる2連鎖。で、こう置いて、んで、あ、これいいね。よし。踏んだよ、踏んだよ。よし。ここで1。あ、これ勝ったんじゃね ?2、3、4、5。これ帰ってこなきゃ勝ち。帰ってこなきゃ勝ち。あ、普通に勝てそう。よし。勝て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 、あ、しゃ、勝ったかな、これ。よっしゃー。よし。最後、綺麗に決めたなー。よっしゃ。意外といけたね。じゃあもう最後はみんなで、エンディングを見ながらね。ちょっとこの背景、夏っぽくていいな。くっくそー。あー、そう、これ。塔の最上階に登ったと、見せかけて、まあ、登ったんだけど、実は、ロケットでした、みたいな。で、サタンと、サタンに連れられて、アルルは、夜空のハネムーンへ、みたいな。すげえ、すげえ壮大な話だな。大丈夫なの？その、いろいろ設備面とか。なんか、宇宙服とかそういうのなくていいの？結構行くな。あ、もう、星になっちゃった。あ、爆発した。何そのバッドエンド。そんなんだっけ？今爆発したよね、今。あ、おー、よかったよかったよかった。よかったよかった。なんとか助かってた。もうサタンあの距離から落ちてたのやばいな。あー、カワ君。まず、こんな日もあるよねー、みたいな。よっしゃ。トータルステージ16。コンティニュー3。マックス連鎖6、すごくない？マックス連鎖6って。シンプルにすごくない？いや、でも楽しかったな。